どうも、バッキーです、今日はですね、またまた仕事で福岡にやってきまして、ちょっとね、最近福岡頻繁に来る機会が多いんですけれども、以前ですね、福岡の豚骨ラーメンでめちゃくちゃ食べたいお店があったんですけど、来たらね、その時休みだったんですよね。で、さっき福岡空港着いてホテルにチェックインして、で、そのままね、お店やってきたんですけれども、今日はね、空いてました、こちらです。元祖赤のれん牛ちゃんラーメンにやってきました。まあ、メニューはですね、豚骨ラーメンが看板なんでね、まあ、ラーメンあるんですけど、結構ね、なんかこう定食とかも多いんですよね。丼物もあって、あと揚げ物もありますね。それでは赤のれんさんの豚骨ラーメン食べていきたいと思います。いや、それではですね、赤のれんさんの、ラーメンとチャーハンと餃子、食べてきました。
やっぱり、ね、福岡の元祖博多ラーメンで、この赤のれんはもう有名ということなんでね、もうほんとね、美味しくいただきましたけどね。豚骨スープはね、そんな癖が強くなくて、ただね、飲むとね、しっかりコクがあって、すごく飲み干したくなるスープだったんですけど、まあ、ちょっと今ね、あのウェイトを気にしてるんで、スープ全部ね、飲みたかったんですけども、ちょっとね、あの控えましたけどね。ぜひ天神駅から徒歩 2,3 分ぐらいですかねの場所にありますけれども、福岡に来たらこちらの元祖赤のれん牛ちゃんラーメン、食べに来てみてはいかがでしょうか。以上、わっきでした。